こんにちは、ここはね紀前山公園って言いましてね、私の中学校があった公園なんですね。この公園のね裏側が中学校だったんです。今はもう統合されて嶺北高校と一緒になってますけどもね、元山中学校の卒業生で、まあ40年ぶりに U ターンしてきて、綺麗なとこでしょね。もうツツジが大きくなってね、まあ綺麗なとこで、ちょっとここで撮影をしながらお話をしようかなと。はい、ほら大きいでしょ。もうすごい太ってね、車と比べたらわかるでしょ。これツツジですよ。ほらオンツツジね、もう立派な、どうですこれ、ツツジの屋根。手作りの選挙カーとね、ここが公園になってまして、紀前山って言うんですけど、これが野中健山っていう、まあ江戸時代の土佐藩の家老職ぐらいの、まあ今でいう国でいう麻生太郎の財務大臣のような感じですよね、土佐藩のね、野中健山で、まあいろいろな改革を、まあ土木工事なんかで、田畑をたくさん作った、水路の工事なんかをやったっていう方ですよね。紀前山、ここをねもう中学校の時は野球部でずっとこの道をランニングしたんですよ。ここでねちょっと今日いい天気なんで詳しく制作とか放送しようかなと思って、ここを歩きながら散策しながらお話をしますね。まあちょっと車の窓は閉めていこうか。あ、そうだ、財布とか置いてるな。ちょっと待ってくださいね。ここをね野球部でランニングしたんですよ。ほらあそこに尺投げがあるでしょ。まあ後で撮影します。ちょっと待ってください。まあ綺麗なとこなんでね。よいしょ。すいません、白髪頭映して。いやー本当に。まあ随分とね。お話もしましたけど、まあ地域経済保護主義、地域通貨っていうものが決め手になるということをもう確信してます。こんにちは。綺麗ですね、やっぱり。えらいオンツツジがこれ太ったね。あ、そう、初めて、うん、僕はほらここのここの中学校があって、ここの卒業生、もう今ないなっちゅうけどね、尺投げが古い、尺投げ結構もう終わりかけやけどね、大きくなりすぎたね尺投げもね。はいはい、はい、どうもすいません、ゆっくり見ていっちゃってください。まあここをね本当に今ツツジの絨毯になってますけどもね、ね、みんなカメラで撮影してますね。あ、写真撮りたくなりますよ。ここはこれがここは尺投げの公園、尺投げ公園っていう尺投げが有名なんですね。もうちょっと終わりかけやけどもね。あ、すごいね、ツツジと尺投げのトンネルになっちゃうね。まあこういう自然豊かに美しい、自然が多い、綺麗ということは自然エネルギーが多いということで、まあ水も豊富、水の位置エネルギー、太陽光の光と熱、まあいろんなものをね使っていけばいいわけですよね。はい、もう原発もいらんし、水力発電ダムもいらないということですね。
もう原発も水力発電も70年から100年以上前の技術で、それしか発電する知恵がなかった。まあ原爆に利用したというのもありますけど、まあ今の技術ならどんどん電力はできるんで、もういらないんですよね。はい、こう風でな、ちょっと風で倒れたんかな。まあなんとか咲いてるけど、ああ風で持っていかれたんやなこれな。よいしょ。まあ、地域デジタル通貨っていうのはね、ポイントは電力公社から発行するということですね。まあ、役場の出資で電力公社を作る、まあ、住民の出資も受けて、民間企業とも提携をして、ただし民間企業はそんなに利益を持っていかれないように、まあ、オペレーション運転のね、システムを頼むということですよね。で、デジタル通貨をね、ある一定量、十分に使えるだけの量をね、町内に、ばらまかなきゃダメなんですよ。そのために、電力公社の発電事業を利用するということですね。つまり今この地域は四国電力が全部配電してるわけですけども、電力公社を作ってですね、自然エネルギーで発電をする。でその発電した電力をお湯も一緒に住民に8割ぐらいの値段で買ってもらうと。そして、よいしょ、ちょっとあれ避けないかな。その住民のね、電気代の支払いが公社に対する出資になるわけですよね。出資、いやここをね、野球部で何周も何周も走ったんよ。懐かしい。あ、これこれ本当懐かしいわ。地域デジタル通貨が、まあ電力公社から住民に対する電気事業の配当金として還付されるわけですね。配当として、その住民の持った地域デジタル通貨は地域で 20% アップ、つまり1000円のものなら1200円ぐらいで使えると。だからみんなが地域内で消費する地域経済保護主義ということですよね。まあドラッグだとか、ホームセンター、コンビニ、町内にもあるんですけど、で雇用も生まれるんだけれども、結局そこで買うことによってそれぞれのその企業の株主に結局利益は吸い上げられていく、町外に出ていくわけですね。これを町内にとどまらせるには地域デジタル通貨の仕組みがいるということですね。で、やはりね、その地域通貨、まあデジタルであろうとアナログであろうと何であろうと、地域経済保護主義には
地域通貨が一番いいんですけども、ある一定の量、そしてこう使用範囲が広くないと、ある一定の量があって使用する範囲が広くないとできないんですよ。だからもう行政がやらないとダメ。地域の商店でお買い物するときも、病院に行くときも、そして役場に税金を納めるときも、この地域デジタル通貨に通貨を利用できると、これが一番のポイントですね。まあ、そのために電力公社が、ここは中学校の跡地で今モンベルっていうアウトドアショップが来てるんですけど、まあ、町の土地を貸してるんですよね。こういうところもね、やっぱりその施設だとか、駐車場、ここにも広い駐車場があるんですけど、こういうところにですね、この屋根なんかもそうですよね、駐車場もそうなんだけど、こっちには川があるので、小水力発電ができる、そういう自然エネルギーで電力を起こす。で、各個の、いいですか皆さんね、電力事業っていうのは各個の家の事業もあるし、こういう公共施設を利用した大きな発電所もあるわけですよね。だから住民はそれぞれ四国電力から電力公社に切り替えるでしょ。そうすると2割安、現在の8割ぐらいの値段で電力を買って、電気を買って使うことができるんですね。で、同じように使える。で、それはそれでいいんですよ。まあ、それでおしまいというか、そこはそこそれで、単純にそれだけの計算でいいんです。で、ここに広い駐車場があるでしょ。これが元の私が卒業した中学校の駐車場なんですね。まあ、こことか利用して、大きなソーラーができるわけです。もうこの屋根なんか町が貸してる土地に、一般企業がこの建物を作ってるんで、話をして企業にも電力を無料で提供しますということで、ソーラーでも、それからここはお風呂になってるんですよ。ここちょうどお風呂に、だから入浴施設だから、太陽熱でお湯も作ればいいんですよね。で、こういう、町営の電力公社が作る公共施設における発電事業っていうのは大きな事業になるわけですね。で、そこから個々の家庭に対するやり取りとは別に、大きな利益がこういう大規模な施設を利用した発電事業で大きな利益が生まれるんですね。で、そういったもので、病院の黒字化を図ったり、それからいろんな施設を改修したりするんですけど、利益をね、全部そんなものに使うんじゃなくて、住民に配当として還付します。直接還付。つまり住民は自分の家で使った電気代金を四国電力からすれば2割安、8割ぐらいで、まず買う、ね。その後このそうすると、まあ出資者になるわけですよ。その電気代の支払いを出資とみなしますからね。その出資者は一応自由参加ですけど、それは得ですからね。まあみんな参加すると思いますけど、町で参加を進めますが、その出資者に対してですね、この今あるこういう、これ見えるでしょ、ここにね、大きな駐車場があるじゃないですか。こういうところに、太陽光発電なんかをすると非常に利益が出るわけですね。こういう大規模な利益を、大規模な利益を生む施設を作る出資者としてカウントするので、その利益を配当として還付するわけですね。住民は儲かる。で、それを地域デジタル通貨で、配当するということです。住民はそれを使って地域でお買い物をするということですよね。で、つまりその
町のこういう町有財産を使って電気事業を起こして、そこに電力公社が設備投資をするわけでしょ。あの民間の PFI、 つまり官民連携事業で、設備投資をするわけですね。まあ、あの町立の病院もあるし、こういう中学校の跡地もあるわけですよ。いくらでも土地はあるんでね、あの電力なんかいくらでもできるんだから。だからそれで、各住民の電気代をですね、安く2割安ぐらいで提供した上に、住民はそのお金は出資者として扱うから、こういうところの利益がですね、住民に還付される、配当としてね、それをデジタル通貨で行って、これはだから住民に対してデジタル通貨を支払う。でその時に本当はその住民 にあの地域デジタル通貨 を作らなければ、住民に対してですね、あの日本銀行券円で支払うわけなんだけども、そこで地域デジタル通貨を使って、支払うから、その本来住民に円として支払うべきお金は役場にあのストックしとくんです。債権債務の形で、ね、電力公社から、つまりその電力公社があって役場があって、まあ住民がいるとするでしょ、ね、そうすると電力公社から大丈夫ですよ、電力公社から住民に対してこう電気の供給と、お金の配当があるわけなんですけど、このやり取りをですね、地域デジタル通貨でやるためには本来電力公社から役場に支払う、役場じゃない、住民に支払うお金をですね、地域デジタル通貨でやるためにそれに見合う日本銀行券円を役場に預けておくわけですよ、役場に。で、まあ、住民が地域デジタル通貨をどうしても円に変えたいときは役場が支払うと、まあ、こういう三角関係を作っておくわけですね。よいしょ。まあ担保にしておくんですよね。本来電力公社は住民に支払うお金を円で支払わなきゃいけないんだけども、住民からは円で、日本銀行券でまずは受け取るのでね。で還付するときに地域デジタル通貨で利益を配当する、還付する、その時にそれに見合う円に相当するお金を役場に預けとくわけです。そこで債権債務を発生させて、それを担保にするわけですね。で、住民がデジタル通貨を、地域通貨を円として使いたいときは役場で換金、いつでも1対1でできますよと。ただし地域内で、消費していけば120% ぐらいで、20% 分お得になりますよという仕組みを作るということですよね。ね、懐かしいな。この上でここにね、中学校の時は運動会やってて、ここに父親とか母親、地域のみんながお弁当を持ってくるわけですよ。こっから頑張れ頑張れとか言ってね、ダンダンダンとか言ってね、応援するわけですよね。大盛り上がり、面白いねこれが。まあお弁当食べてね、懐かしいけどもね、酒盛り酒盛り、ここでね。いやー、まあ、選挙中演説をしなきゃいけないんだけどまあ
この動画も YouTube と Facebook ブログにアップして、皆さんの説明にね、まあ、こういう動画が好きな人もいるしね、はい、ゆっくりと話をしなきゃいけない時もあるんで、まあ、地域デジタル通貨、デジタルだなんだかんだ言っても要するにそう、はい、簡単に言うとね、人生ゲームのルーレットの、人生ゲームと同じです。人生ゲームと同じ、はい、人生ゲームってほら一つの盤の上で、駒を進めてやるでしょ、友達が4人5人集まってやるじゃないですか、まあ、それと同じ、この本山町一つの経済圏、この周りの市町村もくるめてもいいんですよ。嶺北地方4課町村でもいいんです。このじゃあこういう、まあ、ゲームをやりましょうと、地域経済保護主義で地域の経済を保護する仕組みを作りましょうと言って、はいやろうと言った住民がみんなで、一つの盤を囲んでですね、人生ゲームをやってるのと一緒、はい給料もらいましたどうぞってお金を渡すでしょ、人生ゲームで、で子供が生まれたお祝いのお金を渡したりとか、なんとかで失敗したでお金を支払うとか言ってワイワイして遊びますでしょ、人生ゲーム、僕ももう散々やったけどもね、そういう人生ゲームのようにその約束したそこに参加したみんなで、一つの同じ経済圏を作ってそこでお金のやり取りをする、それは人生ゲームの子供の時は人生ゲームの札おもちゃのお金だったけども、今は、町民一体となって地域デジタル通貨で、町が電力公社を起こしてやりますよと、そういうことです、はい、まあ最初にそれを説明すればよかったかな、うん、ね、綺麗なとこでしょ、ほんとまた風が気持ちいいわ、これちょうどねいい、まあ新緑の、私5月4日が誕生日なんで、57歳最後の日が投票日ですね、だからまあ誕生日58歳になったら落選してるかなんかだねまあそんなことはね考えてもしょうがないし、まあ一般的に考えたらね、そりゃ私は U ターンして40年ぶりに町に帰ってきたばっかりで、そりゃなかなか元の町長、元町長前町長にはなかなか勝てないでしょうというのがさ、もっぱらですよ、普通はそう、うん、普通はそう、まあでも私もねいろんな政策いいの持ってますから、ぜひ頑張りたいと思います。じゃあ、ゆっくりねこの話を、このね、綺麗なところもさったし、さあ戻りますかね、こんにちは。ねえ、もう綺麗な木、仕事主婦にならんね、これは。町内の人？いや、僕ら高知市内。ああ、そう。今、町長選挙なのよ。うん。で、中堅のね。この間来とったですね。僕ら、本山県ですね。お、じゃ、道彦さんとこ？そうそう。まあ、よう知っちょら。もうなくなったけどね。うん、ほんで、もう町内の人は本山県ですおらんの？いやいや、おるっすよ。うん、まあよろしいちょって、はい、というかみんな知っちゃうけどねはい、どうもお疲れ様。はあ、なんかねまた選挙でワーワー言いに戻るのが嫌になってきたねあ
まああと1日半なんでね、わーわーってマイクで言うたらおしまい。まあこのこれも動画もアップしときますしね。やっぱりそのなかなかマイクスピーカーでね、わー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 言うても伝わらんのでね、まあこういう形で、ちょっと難しいというか、地域デジタル通貨については説明しておきたかったんですよね。はい、まあのんびりしてるというか、別に余裕があるわけじゃないんだけども、慌ててもしょうがないということですね。政策をこういう形で伝える方法もありますよということですね。あ、もうトイレが綺麗に新しいなっちゅう。これ僕の同級生がこの間担当して作ったんですね。やちゅうやちゅう。はい、手作りの選挙カーに戻ってきましたよ。もう新緑のこの緑、やっぱりこの季節の緑ってちょっと違うのね。こう透明感のある緑というかね。またようこのツツジの赤が入るわ。はい、ということで、はい、戻ってきました。それではね、あまり、余裕ぶっこくほどの状態じゃありませんので、ガリガリ行きたいと思います。頑張ります。さあ行こうか。はい、じゃあ頑張ります。野の花さん、いつもご支援ありがとうございます。